ガチでテンション上がる効果音ありてけ。第10位通知音来た瞬間注意嬉しいなお内容。第9位レジのピ買い物完了感みなに好き。第8位ゲームのレベルアップ音脳汁条件反射。第7位 LINE 送信音会話してる感既読は別。第6位シャッター音記録した感ある無音だと不安。第5位自販機の箱音当たりじゃなくても嬉しい期待値高め。第4位ガチャ演出音来たか大体来ない。第3位 PC 起動音始まるか仕事か遊びかは不明。第2位電子レンジ完了音飯できた合図生存確認。第1位お菓子袋開ける音戦闘開始止まらない結局音で人間は操られてた。